こんな山の中腹に随分と場違いなものが立ってるな。この先の山の中腹に明るい場所があるはず。世界中が停電していることを考えれば、その明かりは敵の存在を示す有力な手がかり。大至急そのエリアに急行するように。こんな山の中腹に随分と場違いなものが立ってるな。嘘のようだが、欧米の高官たちが娯楽に利用するのを当て込んで作られたそうだ。いいね、俺は嫌いじゃないぜ。よし、そこの扉から入るぞ。警戒を怠るな。こいつはなんともすげえ雰囲気だな。電気が全部ついてるってことは誰かがここにいるということだ。静かにしろ。向こうのドアを調べる。くそ、開かない。ぶち壊すしか。下がれサム、爆破準備だ。撃手！後ろだ！こいつらどこから来たんだ？俺らと同じじゃねえ。マジで狭い。正面から近づくのが危険だ。セット完了。退避。天下。こりゃびくともしねえ。なんでできてんだこりゃ。隊長、こっち空いてます。中入れますよ。これこっちだ。こっちだ。はい、このエリアの中央付近に熱源が次々と集まってきている。調査を頼む。いかにも罠って感じですね。かもね。今は少しでも手がかりが欲しい。場所は中央の通りをまっすぐ行った先だ。地点をマークしておく。了解。ここから地上に出られそうだ。
力を返すぞ。ここは開かないのか。アイバン、そっちの店から抜けられないか調べろ。ジム、お前を行け。了解。アイバン、こっちだ。ついてこい。猫か。猫ではないな。マシンガンが邪魔だ。アイバン、裏道へ回れ。俺たちが引きつけとく。側面を切る。行け。
場から離れるな。アイバ、側面から機関銃を撃ち込む。ここには機械的な意味は全くねえだろ。正直助かった。だが次はちょちょっと言ってくれ。通行止めか。次の休暇にでも来るんだな。少佐がマークした熱源の集合地点は通りの裏手のあたりだ。この先の旅館街を抜けていくぞ。
そのままだ。移動はしていない。よし、行くぞ。塗装アルバムカバー見てる。年がバレるぜ隊長。一発仕切ってくれるか。奴らふぬけてるうちにやっちまおう。どうしたんだエヴァ、何かあったのか。悪いが先に行かせてもらう。この先にケリをつけなきゃならん相手が待っているらしい。呼んでいる。
ジン。あら、アイヴァン。あんたから私の寝室に来るとか何年ぶり？聞いたわよ、ビッグマウスのこと。未亡人になったのね、私。生きてるといろんなことがあるわ。あんた電気つけたままがいいのよね。でも私は暗いと気持ちよく動けるの。私の目は気に入った？ソビエトからの贈り物よ。私たちは遺伝子改変薬の処方を試せと命じられた。ビッグマウス、シャッハ、あんたの可愛い C4、 みんな苦しんだのよ。私たちはもう人間なんかじゃない、化け物そのものよ。
ジェーン。SOD の基地はどこにある？もっと知りたいなら、レニウムプラントに捕虜の男がいる。彼に聞くのね。C4 はおかしくなった自分の姿をあんたに見られることを何よりも嫌がってて、あんたを崇拝してた。私の目は全てを見通せる。でも何も変えられない。私を殺したければ殺せ。生きようが死のうがどうせ同じだ。真の闇を知れ。本当の光はそこにある。